これで3つのプランターカバーができました。今までだったらそのままこれをプランターにしてしまっていました。そのまま土を入れるケースもありますし、中に不織布を貼って、そのままプランターにするっていうケースもあったんですけど、今回はこういうフェルトのプランターですね。フェルトのプランターを入れて、プランターカバーというか実質プランターとして直で使っているようなもんですけど、これとこれを組み合わせて植物を植えていこうと思います。今回これを作ろうと思ったのは、なんといっても園芸屋さんとかいろいろ回ってる時にこれとほぼ同じような作りのものを見つけました。実際には帯鉄を使ってもうちょっと補強がされてたりとかしたんですけど、ものとしてはだいたいこんな感じで、これの何が良かったかっていうと、見た目も面白かったんですけど、この形ですね。ちょっと見えないと思うんですけど、樽とかとは違って一つ一つの面ですね、一つ一つのこの棒、通常だったら使う本数360から使う本数を割ってその角度の1/2で両方カットしてやれば綺麗な円形を作ることはできるんですけど、これあえてそうなってないです。つまりどういうことかっていうと、ちょっとずつこの一本一本の隙間があります。実際に光も通ってるのが見えます。それでなんでこれがいいかっていうと、やっぱり植物を植える時に大事なのは光とか温度とかもありますけど、なんといってもプランターの場合には通気性と通水性ですね。でその点でこのフェルトとか布のプランターっていうのは全面で通気通水できますから、すごい植物を育てるにはいいと言われています。でこのカバーもそうなんですね。もう全面隙間があるんで水も出ていきますし空気も通るっていう、だからこれいいなと思って最初は買おうと思ったんですけど、結構いい値段してたんで、自分でこの余ってる木材を使って作ってみることにしました。